ーのコスピットスタジオ、キラリ向こうに輝く夢に見たのステージ、きっときっとたどり着いてみせる。みなさんこんばんは、レンです。ミオです。あやです。あさみです。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。今回はね、この4人でお送りしていきます。はい、はい、今回はね、コスピットスタジオラストということで。そうなんです。はい、まあ来週からは、はい、テトラのねラジオということで、テトラジが始まるんですけども、はい、まず新しいということでね、うん、まあ、高校生活やらなんちゃらのことで、うんうん、なんだっけ、メールをいただいておりますので、うん、まず読みたいと思います。はい、はい、まずラジオネーム律儀な運転手さんからです。はい、れんちゃん、みおちゃん、のんちゃん、あやちゃん、こんばん、ワンダフル。ワンダフル。ワンダフル。あやちゃん、れんちゃんはもうすぐ高校入学ですね。はい、まず僕の出身の高校は松江の南の方にあって、うんうん、両隣に短大と中学校があったのですが、うん、敷地は高校が圧倒的に広く、サッカー場、野球場、テニスコートまで取れる広い校庭が自慢でした。すごい。そんなこんなで充実した3年間を過ごして卒業しました。れんちゃん、あやちゃんも高校生活が充実したものになりますように。はい、ありがとうございます。楽しい高校生活、あ、すいません、送りたい、はい、ごめんなさい、はい、すいませんね。はい、続いてもう一つ、はい、読みたいと思います。ラジオネーム、アニメと野球を愛する米子人さんからです。ありがとうございます。テトラの皆さん、こんばんは。こんばんは。お願いメールします。米子北高校のね、甲子園の初戦が終わりました。そうですね、はい、結果は1-14、完敗です。2回裏にホームランで先制されると、回が進むたびに力の差を見せつけられました。8回裏、ようやく北に1点入りましたが、時すでに遅かったです。上層学園はね、予想通り強かったです。ですがね、あの米子北の応援にバスが31台も出るほど、31台、ね、素晴らしい熱気とね、うん、あの感動となんか悔しさも混じった素晴らしい試合になったということで、来年も夏もまた、今年か、そうだね、今年の夏もまた頑張ってほしいと思います。はい、はい、そうだね。いや、夏ですね。やはるですかね。夏ですね。ちょっと早かったね。でもあれですよね、ニュースとかでいろいろ取り上げられたりもしてましたよね。うん、やっぱりあの地元の友達とか、私の友達もね、北に通ってたりとか、先輩とかもいるので、うんうん、やっぱり勝ってほしいですよね。そうだね。なんか学校が一体となって応援しに行くっていうのが、まずまたいいよね。そうだね。そう、こういうの聞いてると、やっぱ高校生活とかも楽しみになってくるんで。そうだね。そう、まあ、ずいぶん前のラジオでも言いましたけどね、二人の先輩がいるんで、たくさんのね、高校のアドバイスをいただきたいなと思います。そうだね。そんな感じで、今日コスピットスタジオラストですけど、このメンバーで盛り上げて楽しんでいきたいと思います。はい、ということで、今週もコスピットスタジオ始まるピ。コスピットニュース。このコーナーは先週のコスピットの情報をお伝えします。キャスターのミオです。レンです。あやです。ななみです。はい、あ、このコーナー初めてか。そう、初めての上にコスピットニュースなんですよね。ようこそようこそコスピットニュースへ。本当だね、こっちは迎え入れる側の。ノロッと入ってきましたけど。そうだね。ちょっと一瞬なんか間があったけど。そうそう、今回は参加してもらって一緒に。はい、早速ですが、3通目のメール読んでもいいですか。あ、いいですよ。はい、どうぞ。ラジオネームりょうさんからです。はい、みおちゃん、れんちゃん、あやちゃん、のぞみちゃん、こんばんは。こんばんは。3月21日の岡山と22日の大阪でのライブ、お疲れ様でした。はい、ありがとうございます。岡山と大阪でのライブの感想と教えてくださいとのことです。ほいほいほい。はい、そうだね。感想、21日とね、22、そうだね、岡山大阪行ってね。うん、どうしたの。いや、怖いよ。大阪、岡山、はい、岡山ではね、あのアノンさんの、はい、あ、そうだね、お披露目ということで一緒にさせてもらって、うん、そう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 、もやしね、もう、なんか写真の、そう、写真のポーズで、うん、そう、なんかポーズありますかって聞いたら、もやしみたいな、もやしお願いします、そうそう、笑顔でニコニコと、もやしです。めっちゃ可愛かったね。もう、可愛かった。なんか、なぜあの可愛いお二人がもやしなんだろうっていう、ちょっとハテナな部分もありましたけれども、まあ、もやし美味しいからね。そうだね、そうだね。しかもね、あの、そういう感じで、豆もやしだそうです。豆もやし。はい、これ写真見てもらえたら多分分かると思うので、ツイッターとブログにいっぱい上がってるので、ちょっと皆さんも真似して流行ってくれればいいなと思います。流行らせる、流行らせよう。で、まあ、ここでアテトラとしてもね、うん、出ましたし、はい、うん、まあ、岡山で新曲も披露したりとかもね、たくさんしました。そうだね、衣装もでしたしね、うん、そう、衣装初だったよね。うん、
ね、なかなか靴届かなくてね披露できなかったんですけどね、うんうん、まあやっと無事披露もできて、やっぱ米子でのねこの衣装まだなんですかね。そうだね、うん、この放送、うん、した1日前に多分紹介してるって感じ。そうですね、そうだね、本当だわ、うん、昨日ってことかしら、 初お披露目、そうそうそう、米子でもって感じでね、また感想とかあったらね、欲しい欲しい、ぜひぜひこれ良かったよとかねいただけたら嬉しいなって思いますね。そうですね、お願いします。で大阪では、うん、任せなさいに久しぶりだね、はい、そうですね、うん、でドレスコードが制服ということで、はい、みんながね制服でやったんですけど、うん、コスピットは何でしたか。プリキュアの、はい、プリキュアですね。プリキュアだね、はい、ハッピーステップの制服だねって言われちゃった。クリーム色のね、そう、でも、でもあれだよね、ミオさんが、はい、ね、うん、リボン、ない事件そう、リボンがない事件あー、ありましたね。ね、クロワール取りに行ってね。そうね、取りに行ったよね。はい、おかしいな、懐かしい記憶ですね。懐かしい記憶、つい最近の、ね、最近ですけどね。先週ですよ。蝶々は、蝶々は、蝶々は緑の、ツイッターとかの写真見てもらったら分かるんですけど、分かる方には分かる、うん、ハガナイトアニメの制服を着させていただいて、はい、ね、某アニメじゃなかったんだもうだって誰かさんが言ってるからすいません某アニメ、そう、まあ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 、あやちゃんは、まあ、これ某アニメの衣装なんですよとか言っとったけどなんか今回言わんかったけんあれと思ってそうそうそう、まあ言っちゃったから言うけど、あ、まあ、こっちもプリキュアって言ってるから大丈夫かね。そうね、コスピがねセーラーで攻めてね、チョウチョがブレザーで攻めるっていう。あ、そうそうそう、それで本当だ、チーンも本当だか気づかなかった出たんですけど、はい、チーンはまたちょっと違う感じの、はい、ちょっとリアルっぽい、あ、そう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 、スカートリアルだったもんね、うん、うん、スカートとスカートは本当にもう混んで、うん、で上はシャツ、カッターシャツかな、うん、やつで、で、ネクタイを貸してもらい、テイコースさんのね、マネ、うん、マネと呼ばれている、はい、お方に、ネクタイをいただき、青色のね、青色のネクタイね。そしたらファンの方と見事被るという。そう、丸かぶりだったね。いや、みんなそれぞれなんか制服ものすごい似合う方とか、え、違和感とか、懐かしいとか言っておられる、ね、楽屋での話声とか結構。そう、楽屋で盛り上がって楽しかった。そう、え、これ、可愛いですね、みたいな会話がすごい。え、みんなってさ、セーラー派、ブレザー派？ブレザー。どっちも期待派。セーラーですかね。ブレザー。え、ブレザーの方がいいよね。なんて言うんだろう、今回任せなでネクタイとかつけて、うん、ネクタイ可愛いって思った。ネクタイね、なんかなんだろう、結ぶタイプだったらネクタイがいいな。あー、うちパッチンだったっけんな。そう、最近なんかワンタッチ式ってのがあるらしくて、そうそう、制服を着崩さないようにパチンってするタイプがあるんだけど、結ぶタイプやっぱ結べた方がいいかなーみたいな。いいよね、結べる。イヤリーの時結構結ぶの大変なんだよね。あれほどけるし飛ぶしさ、踊ってる間に顔にかかるんだよね。顔に。そうなんだ。最後ヘッドセットとかに引っかかった時顔見えずに終わるから、ね、それ一番悲しいやつ、ね、写真に収められるのが辛いやつ。なんかその話面白いかもね。も知らんかった、その話、うん、結構辛かったよね。結構あるよね、いろいろ。それちょっと大変そう。あれ紐いっぱいだから、ほどけちゃった。紐いっぱい腕だとか背中だとかね、ほどけるたび演者さんに結んでもらうっていう。そう、でも髪べが、あれ髪べ髪べといえば私レンさんに結んであげたよ。結んでって言われて、私もレンちゃんに結んで、みんなめちゃめちゃ結んでるかもらってる感じだよね。え、誰か背中の紐結んどっとくない？わし、だよね、だよね、ミオです。ほどけとるよって言ったら、うん、え、これほどけとっていいのって言ったら、よくない、ダメダメって普通にダメだ。なんかさ、ニアリーの衣装着てる時に、ね、うん、そのリボンが絶対取れないように結ぶんだがん、ちゃんと二重で、うん、なのに取れるんだがん。そうなんだよね、なんでなんだろうと思って、めっちゃ厄介。あ、てか、うん、袖のとこもすっごいほどけるんだがん、なんでだろうね、あれ。なんでだろう。じゃあもうボンドでくっつけといたらいいんだもん。それしたら脱げなくなって。え、じゃあゴムにすればいいじゃないですか。じゃあゴムにする、どういうこと。え、だから紐をゴムにしてビヨンって伸びるようにすれば。え、かっこ悪いじゃん。そんなわかんないよ。そんなリボン、ね、じゃあ物販の時だけ紐に変える、うん、そんな大変な。もういっそのこと紐抜けって感じ、まあ、でも、まあ、でも紐がカラーになってるから。そうそうそう、え、なん、いや、じゃあおしゃれに黒はつきものだからいいと思う、うん、あ、なるほどね、まあ、よく言いますもんね、冬の日にスカート履くのもおしゃれだからって、うん、そうだよ。なるほどね、なるほど。ちょっとくらい我慢しないよ。ちょうちょも結構そういうのありますか。衣装で困ることとか。まあ、いろいろありますよ。ありますか、はい、やっぱり、はい、うん、はい、あります。はい、腕は折らないだけはできないんかい。え、あります。はい。まとめた、はい、なんか結構話ずれたね、大阪の話から。まあ、そうですね、まあ、ラストのこぼれ話って感じ。衣装は大変ですね。そうだね。はい。いや、
じゃこりゃ。衣装とか靴も結構問題ありありですけどね。そうですね。靴は蒸れる、長い荷物になる、紐はほどける、ヒールは折れる。結構ダメじゃんこれ。じゃあコスピットの衣装は改良が必要ってことですか。そういうわけですね。でもそういうのを得て、だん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 なんか衣装の得てな、何を得てきた、そういうのを得てな、得て、まあいろいろ学んで衣装をね。すいません、頑張ります。日本語勉強も、うん、頑張って、頑張って、はい、精神って読まないように頑張って。精進な、そこはここで引っ張ってくる。ごめんごめん、日常茶飯事、横でしかもあやちゃん謝ってるからね。はい、レンちゃんのために言いますけど、私のせいで。そうなの。そうなに、光の星座の時の手紙を訳したのはあやなんです。だから日常茶飯事ってレンが読んだのも、はい、ごめんなさい。でも、はい、ごめんなさい。でもうちも一緒に行ったよね。これ日常茶飯事でいいんですよ。うんうん、そうそう、茶飯事、茶飯事。そう、漢字見たら、あ、これ茶飯事って読むんだ。茶飯事かと思ってたんだけどな、とか、いろいろ頭の中で、戦いながら、結果、茶飯事って言いました。ねえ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 、もっとさ、シリアスだったのに、あの空気。マネピに聞くとか、高2組に聞くとかなかったの？いやいや。聞いたんだが、一回、うん。で、その、なんて言うんだろう。誰に聞いたんだ？光のお母さんにもらったのが、うん、あと10分後ぐらいに読みますよっていう時だったのね。うんうん、でまず、うん、マネピンのところに聞きに行って、うん、で自分のお母さんにも聞いて、うん、で高2組どこにおらんかわからんくって、うんうん、で最後にラストもう一回、私横にいたんだけどな、もう一回読み直そうって言った時に、おいおいおい、うん、その字を発見して、うん、じゃあ読みますよみたいな感じなんだが、うん、あ、これやばいな、読み間違えた時すっごいみんな涙ボロボロの時だった。そう、あのさ、ちょうどお母さん、なんかお母さんは光が生まれた時はねみたいな、うん、めっちゃ泣けるところで日常茶飯事でしたね。いや違うよ、みんなうんうんうん、あれみたいな感じ。一瞬で、ね、僕本当に固まるってああいうことだなって感じた。そうで、なんかどっか茶飯事だよって来るけん、しかも笑うと何が間違えてるのか、うん、私も分かんなかった。でもまあ一回ならまあまあいいじゃん。まあまあまあ、はい、これからも一緒に頑張っていこうね、精進していこうねを、精進していこうね。はい、だってだって読めるもん、仕方ないってあれは。あ、もうレンちゃん開き直っちゃってるわ。もう日本語勉強してね。高校生になったら頑張ろう。そうだね。高校生になったら、うん、国語力をねさらに上げて。英語力もさらに上げて。常識レベルな。漢字ドリル買って。今は100均でも売ってる時代だから。あ、漢字をやった方がいいか。あやちゃん一緒に頑張ろう。はい。頑張ります。待ってください。あれ。頑張って。こぼれ話になりましたね、ニュースが。はい、こぼれ話になりましたけど。いろんなことがあったな。はい、まあまた最近ね、テトラでもいろんな県に行かせていただくことも増えてきましたし、うんうん、また皆さんと、岡山だって、大阪だってね、また皆さんのところに行きたいと思いますので、うん、その時はね、ぜひまた私たちに会いに来てもらえたら嬉しいかなと思います、うん、はい、お願いします。以上、コスピットニュースでした。コスピットスタジオ、新コーナーを作れ。はい、ということで、ね、すごい不思議な感じからタイトルコールで始まりましたけど、何を意識されて今のはやられたんですかね。ドラえもんです。どうでした、皆さん聞いてて。そうですね、今日なんかドラえもんみたいな服の格好してるんですか。いや、ドラえもんっていうよりもダイヤでしょ。やめて。だって似てるじゃん。わかるでしょこれ。ラジオ、あやちゃんのクオリティよりも、うん、レンさんのツッコミっていうか、なんていうか、振り方の方が面白かったんだけど。てかさ、レンもさ、反転ドライブみたいな感じ、色じゃない、今日そんなことない。そんなことないよ。すいません。そんなことないよね。私全然ないよね。普通の服なんだけど。で、まあ、ちょっと、なんか、ドラえもんトークになったので、元に戻したいと思いますけど、はい、このコーナーはですね、うん、来週から中華テトラの、ね、はい、ラジオが始まるということで、はい、そのラジオの中での新コーナーを考えていこうということで。はい、そうなんですよ。それで、はい、ですね、さっき、はい、怒ったことなんですけど。そうね、ほんとついさっき怒ったことですね。はい、なんだっけ、エフェクトをかけてみる、はい、このタイトル名にもあるような。そう。こんな感じですね。さっきかかったやつですね。はい、あれがエフェクト。なんですけど、あれをかけて、うん、風呂場のような感じを出して、なんか面白いこと言っちゃれみたいな。そうだね。さっきなんかのそのんちゃんやりたいことあったよね。ちょっと今からエフェクトかけるんで、ぜひ言ってください。じゃあかけますね。はい。え？はい。どうぞ。大人になったら、セクシーさが増すんだぜ。
そんなこと言ってなかったでしょ。違うじゃん。待って待って。違うじゃん。待って何？いろいろ言ってたじゃん。大好物の名前とか。だってさ、うん？何何何？いや、私が期待してたのはのぞみの大好きな食べ物の名前をちょっと言ってくれるかなと思ったから。いや、私が思ったのはちょっと某社の名前を思いついてさ、一番最初に。某社の名前本。某社。某社？会社？そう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 。だけん、あ、これあかんやつやと思って。うん。わかんないって。それでそうなったの？そうなの？え、だって、だって、あかんやんって思ったっけ？うん。うん。とりあえず、これ変えといた。とりあえず言っといた。あの、なるほど。場を、放送事故にならない、ならないように、そのために。なるほど。なるほど、なるほど。うん。ま、こんな感じで、なんか、エフェクトをかけるという。でも、のぞみのあの、タイトルコール、あやちゃんがなんか最初にしたやつ、のぞみバージョンも面白かったよね。な、のぞみバージョンも行ってくれ。うまかった。じゃあ、のぞみバージョンもちょっと行ってみよう。じゃあ、行くよ。ちょっと待ってね。新コーナーを作れ。誰？なぜのぞみにはこの音がつくのかがわかんないんですけど。え、だってあやちゃんであのワーをついたらおかしいでしょ。まあまあ。いやまあやっぱ大人の色気って。まあね、あやちゃんの場合はこれだそうと思ってた。そうそう。ちょっと若いからねまだね。これっぽいよね。貫禄がないまだ。ねえねえ。2年でしょ。いや大きいよね。何が？2年の差は大きいよね結構。まあそうですよね。私の格好してますけどね今日。いや、格好の話は見えないからやめようね。まあまあまあ。私の話はどこ行ったの最初の。まあまあまあ。あの、進行難の話。進行難の話にしようか。そうですね。そうですね。まあなぜこのさっきからエフェクトのやり取りをしてるかというと、その何か皆さんにね、言ってほしい言葉があって。そうそう、なんか面白いような言葉をね。それを各メンバーがエフェクト付きでちょっとね。そうそうそう。かっこよくとか可愛くとか言えたらいいなっていう思いがありまして。一番はマネピに、お前らはセクシーさが足りない。とかいう、あ、なんか、はい、言われましたね。まあそういう感じを出して。セクシー磨きですか？このコーナーは。そうなんでしょうね。あ、そういうコーナーもありかな。なんかまあ、いっか。なんかまあ、いっか。セクシーさを求めよう。セクシーさを求めよう。それもいいかもしれないね。セクシーさを求めて、なんかさっきみたいな言葉言うんでしょ？いろいろ。ツイートとかもじゃあセクシーに行こう。あ、マジで？そこまでやつ。それダメだよ。ダメ的なやつ。セクシーなんだぜって。セクシーなんだぜって。なんだぜって。なんだぜ？なんで？あ、違う？違うっぽいね。ちょっとよくわかんない。じゃあまあ、じゃあエフェクトの話は、じゃあリスナーさんに。はい、やってほしいことを聞いてみて。この、やってほしいことをね。なんか面白いこととか、なんかこれ言ってほしいってことあったら。そうね、はやちゃんにうどんってセクシーに言ってほしいとか。え、ちょっと再現しようぜ。え、マジで？ 3、2、1。うっどーん。せ、どっかーじゃん。おっとおっとダメでした。やっぱ望みが一番。え、ダメでした。望み。いや、待って、こういう時はやっぱミオ。あ、ミオ。ミオ、何で行く？マギワッパでいい？マギワッパ。確かに好きですけどね。3、2、1。マギワッパ。なんでこんな反応するの？ひどい。やっぱりすいませんでした。もう今日、私、未来に帰りたい。今、光おらんけど、逆に光がやったらどうなるんだろう。あ、でも、この間、ガチで怒られたからね。そう。あ、そうね。光のモノマネしたら怒られちゃったね。そう、怒られね。本当に謝ったのに、その手は何とか言われた。もう知らんとか言われ。悲しくなってきた。いや、これもまた怒られる。聞いただけに怒られるけど。はい。まあ光が来た時にまたそれは。来週集まるんで、皆さんもしね、やってほしい言葉とかあればね、来週までに送っていただければ。そうだね。きっと光バージョンも聞けるんじゃないかな。魚のとかね、行くもん。魚名前って言ってね。名前から克服しようみたいな。ああ、なるほど。面白いかもしれないですよね。あと、どんなコーナーがいいかな。なんか、英語とか。はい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 。なんか、英語とかさ、現代語とか方言とかいろいろあるじゃん。そういうのって。だから、それとか使ったら面白いかなとは思いますよ、私。まあ、なるほど。前半戦で、ちょっといろいろ国語力とか英語力とかいっぱい出てきましたね。そうそう。あ、まあそうだね。っていうの、古文とか。めっちゃ昔の日本語を使って。伊藤おかしとかでしょ。伊藤おかしとか言って。いいんじゃない？どうですか？なんで今夜こんなに静かなの？なんで？え、何？私ダメ？いや、伊藤おかしレベル。それよりさらに上がありました。いや、もういいけど、いい、やめよう。その話、学校の勉強の話だったね。うん。
そうだね。うん、そうだね。多分あれだよ、多分あれだよ。二人とも英語も古文もダメなんだよ。ああ、だから出せないんだよ。うん、意図おかしいしかわかんないから。多分うちらも意図おかしいしかわかってないけど。意図おかしいの意味わかっているんだろうか。うん。じゃあわかってる？意味？わかるよ、うん。え？本当に？じゃあ言ってみて。わかんない。わかんないのかい。え、とても面白いだよね。うん、とても面白いだよね。違う？面白そうじゃん。面白そうではない。面白そう。ダメじゃん、全然ダメ。大変面白いじゃないの。へぇ。そうなんだ。ほら。合ってるみたい。さすが高校、うん。なるほど。まあ、なんか英語とか出てきましたけどね。なんか英語、英語ってどうあの、どういう感じのコーナーになるのかな？え？なんか。これ読めみたいな感じ。あ、なんか、英語を日本語っぽく読んでみたりとか、日本語を、あの、あ、あれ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 ？あの、英語つをってよく使ってるじゃん、うん、普段でも、うん、自然にヘッドホンとかにしても、はいはい、マイクとかにしても、うん、だからマイクを日本語に訳したらどうなるかとか、ああ、なんだろうマイク日本語って、例えばどう思う、喋る機会、そうじゃないそうじゃない、マイク、声が通る機会、なんかおかしいな、でしょでしょ、そうなるでしょ、難しいね、だから普段生活してても自分たちはなんか英語とかいっぱい使ってるし、うん、なるほど、パンとかにしてもそんな使わんじゃん、なるほど、じゃあさ、うん、じゃあさ、プリンを日本語にしてください、プリ ン, プリンじゃあプリン好きなみやちゃんどうぞ、わし、ね、振ったな振ったすっごい雑に振られたえプリン、うん、え待って、えそれって甘いかあの辛いだけの茶碗蒸しでいいんちゃう、うん、そう思った、え茶碗蒸しでしょ、甘い茶碗蒸し、えじゃあ、いや違う違う普通に茶碗蒸し、卵牛乳でいいやもんダメな卵牛乳、えダメだろ、えダメダメ、卵牛乳ダメ、甘茶碗蒸しだって、あー、だって茶碗蒸し、ビンゴじゃん、ビンゴじゃん。じゃあ、チョコレートはチョコレート、チョコレート。チョコレートは、カカオのやつ。カカオも英語じゃないだ。あ、ほんとだ、ダメだ。あら、赤いやつ。チョコレートは油の塊なんだよ。やめようよ、それ。チョコ好きの人が怒っちゃう、怒っちゃう。昔の日本がなんか、チョコが発売された時はなんか、ショコラートって呼んでたらしいぞ。へー。なんか、だから元から、んえ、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 何今の望み、何え、何があった、というわけで、元からの日本名がショコラートだそうであります。なるほど。うん、もうチョコレートはなんか、うん。それが現代になって、綺麗になった感じだそうであります。なんかミオって意外に物詳しいよね。あざす。え、な、あの、褒めない方がいい。詳しい、詳しいとかよりも、大丈夫、大丈夫、あやみたいに調子に乗らない。いや詳しいってよりも、雑学王みたいな。あー、じゃあ、あれじゃないですか、その、あやちゃんが言ったのとミオの雑学王を活かして、うんうん、そのみんなが気になってるこれ、うん、どうやったら日本語に訳せるのかみたいなコーナー。ああ、うん。で、最終的に分からなかったものを、あの、エコーにかけて。そうだね。かっこよく言う。あ、いいじゃん、いいじゃん。え、それいい。全然かっこよくなくない？何か分からんのに。じゃあ、無理やり無理やり。分かったのをやってみる。プリンだったら。その方がいいよ。甘、なんだっけ、甘じゃわ虫。甘じゃ虫を。マジ今ここでエコー入りますか？じゃあちょっとレインやって。甘じゃわ虫。甘じゃわ、やめとこう。やめちゃったよ、うん、なんかミキサーだからできる。そう、そう早技を使って、ね。早技ね。私ミキサーなんで、はい。そうなんですよ、今日は、ね。でも、そういうのもいいですし、なんか、うん、その、国語力とか英語力を上げるために、皆さんからのね、なんか、漢字を送ってきていただいたりとかを、私たちが解くのも、うん、読むのも面白いと思うし、うん、なんていうの、英語を送ってきていただいたのを読むっていうのもね、そうだね。そう、ためになりますからね、私たちにと。まあ、あれだね。そうだね。あの、多国籍社会、多国籍文化じゃないかな。いや、あの、今さ、あれじゃん。社会あの。あ、グローバル化？そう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 。それよく使うよね。だってグローバル化しかわかんないんだもん。言うと思った。この意味わかってないね。みよグローバル化だよとか言うあの、社会、ね。社会、あの、国際化、なんて言うんだろう。ね、自分も、うん、やっぱグローバル化じゃない。そうそう英語とか喋れるようになって、なんか先生も押してくるし、英語。うん、わかるわかる。英語できる方がいいからって言って。すごいバカにしてる。いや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 、ガチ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 。英語は絶対やった方がいいから。うん、って言われるから。うん、わかった。英語頑張ろう。うん、頑張ります。そうだね。あ、英語もいいかもね。はい。じゃあ。強くなってきた。あれですね。あでもなんか逆に英語とか国語って光得意そうじゃない？いや、わかるそれ。いや、これはまだあの中学校2年生。でも衛星の車の中で、うん。あの、手伝ってくれませんかみたいなのを英語で言おうとしたら、そっち違うって言われたけん。あっち違う、なんとかヘルプみたいなそういう感じの。なんとかだよって言われたけんさ。あ、似てた。結構知っとるんじゃない？それは光の丸ですか？え、違う。そういう感じだったよっていう。なるほど。まあ、でも面白そうですよね。うん、なんでちょっと、
来週からまたテトラのラジオをスタートするんで、うん、もう皆さんもしよかったらこれ絶対読めんだろうっていう英語とか漢字とかこれをぜひ日本語にっていうのを送ってきてもらえたら、エフェクトのやつでもいいしね、うん、そうだんだんコーナー固まってきた感じだ ね、 ねなんかこれになんか付け加えたりもうちょっとこうした方がいいんじゃないかっていう案ももらえたら嬉しい、ね、そうだね、今光いないから光がいっぱいもしかしたらね意見出してくれるかもしれないんで、そうだね、みんなと一緒になんかいろいろコーナー作っていけたらいいなと思いますのでね、ぜひはい、やってもらえたら、まあこの後メールアドレスも多分紹介すると思うんで、うんうん、ぜひメールたくさん送ってください。そうだね、それでは以上新コーナーを作れでした。コスピットスタジオラストのエンディングです。はい、4月4日5日は大阪ツーデイズです。詳しい情報はツイッターブログなどをチェックしてください。はい、ってことで、あとテトラジがまた来週からスタートということで、はい、4月6日から時間帯は同じ時間帯です、うんうん、あとショールームも最近なんですが始めたので、はい、ぜひツイッターなどでチェックしてください、はい、そして LINE の公式アカウントがテトラでできましたので、はい、コスプロ COSPRO って調べてもらったらすぐ出てきます。皆さん追加してください。はい、よろしくお願いします。はい、そうです。そしてあのラジオで新しいコーナーの、ね、お話をいっぱいしてきたんですけれども、はいはい、今日のお話の中で、あのエコーを使ったコーナーとか、うんうん、あのもっとこうしたら良くなるんじゃないかとか、うんうん、ライブの感想とかクレームとか、うん、日々の、ね、日常チャージのことを言いたいとか、うん、チャージね、はい、チャージだよ言いたいとか、はい、皆さんの、ね、あの日々のセキュララなトークを教えていただきたいと思います、うん、はい、メールアドレスは cs@loopsinfo.com cs@loopsinfo.com までよろしくお願いします。はい、お願いします。お願いします、はい、ということでこの4人で今日お届けしてきましたけど、うん、はい、コスピットスタジオ最後ということで、今までたくさん、はい、何回もコスしてやってきたみおさんどうですか。長かったですね。レンさんと私が一番長かった、当たり前か。そうね、なんか最初の頃はね、なかなかラジオ始めた頃もうまくいかなくて、ね、そうだね、あの30分の収録なの1時間半とかかかっちゃったりとか、かかりましたね。何話そうって全然分かんなかったし、うん、マイクが前にあるだけでもうドキドキでしたね。そうね、必ず緊張してて、どっちかが休むとどっちかが次休むんだよね。そうなんだよね、インフルエンザとかなって恐ろしいことに一人のラジオが本当に怖い時期もあったんですけど ね、 そうね、恐怖でしたよ。今ではすごい楽しいんだよね、うん、今一人でやってても、そうそう、結構喋れるんだけど、うん、前なんか曲入れないとダメみたいなレベルの時もあって、でも怖かった。こんなに成長できたのは聞いてくださる皆さんや、このね、うん、ラジオを作ってくださった皆さんのおかげだなっていうの、はい、あとダラズ FM さんにもね、はい、改めて実感することができました。はい、はい、のんちゃんたち来週からもうバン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 ラジオに出てくるのが増えるわけですけど、はい、なんか抱負とかありますか。楽しみです。喋れるようになることです。頑張ってね。頑張ります。望みできるもんね。え、ね、できるもんね、のんちゃん。できるよね。できる。テトラジの行く先どこ。はい、でもまあこんな感じで中華テトラ、みんなでわちゃわちゃ楽しいラジオを作っていきたいなと思いますので、はい、これからもぜひ聞いてください、はい、ということで、皆さん今までコススタを聞いてくださりありがとうございました。来週のテトラジももっともっといいものになりますように。よーっぴ、バイバーイ。